ずんだもんなのだ。2025年4月15日火曜日。晴れ。不要のリチウムイオン電池、市区町村が回収を通知へ。環境省。リチウムイオン電池は幅広い製品に使用されていますが、その危険性については十分に認識されていない。電池が損傷すると発熱や発火のリスクがあり、廃棄物処理の過程で火災の原因となる。リチウムイオン電池は適切に処理しないと危険なのでちゃんと処理するのだ。もう寝るのだ。